はい、おはようございます。昨日の夜カナダに着いて、でレンタカーをすぐに借りて、選手の他のみんなと借りてる宿は今日から泊まれるんで、それまではちょっと自分で家を探して泊まりました。結構すごいいい家、なんか大学のもともと先生やってた人のお家なんですけど、カナダに住んでる中国の人で、こうやってなんかご飯とか作ってくれて、家も超綺麗。スターバックスコーヒーで、今日はですね、今から大会会場に向かいたいと思います。今回はオリンピックパークっていうところで大会があるんですけど、まあ、そのなんかオリンピックパーク自体はもうすごいスキー場っていうか、本当に、まあ、そのパイプとかスロープだけがある施設、リフトも1本とか2本とかしかないし、でそもそも街だからあんまこの辺雪降ってないし、そんなに寒くない地域ですね。俺が本当にあの皇居の周りのマラソンで迷うぐらい超めちゃめちゃ方向音痴なんですよね。ちゃんと着くか不安ですね。今こうやってやってるけど、着くのかな。どっち行くんだろうこれ。なんか206とか205とかいうところに入るらしいんだけど、全然わからないね。こっちかな、違うな絶対。いや、わかんない。こっち側にこういう道が出てくるらしいんだけど、出てこないんだよね。迷ったな、これ迷ったっぽいっすね。今日もちゃんと迷ったっぽいっすね。これどうしよう、人に聞こうかな。あったな、あれだな、あったっぽいっすね。行ってみようかな。これぐるっと回ってれば正解、この道。あ、回ってる、これだ。しょい、 Google あっても迷うぐらいだからやばいよね。ということで到着しました。ほんとちっちゃいスキー場で、も結構キッカーとかもあって、でレジストレーションが夕方の4時かららしいから、一回家帰ってというかチェックインしてまた行きたいと思います。はい、泊まるホテルに着いて、部屋はこんな感じです。まあ、ベッドが2つで、まあ、ソファー1つで、もう結構だいぶ汚いけどね。 OK、 4時になったんでレジストレーションに行きたいと思います。高橋のケイタさんも到着しまして、おー、かなりリブもゲットし、50番今からコートで、夜のコートで、エロいな、夜のコートで夜の公式トレーニング夜のハーフパイプ、夜のハーフパイプで行きたいと思います。長橋啓太とパイプまで行きましょう。じゃあ高橋啓太に一本行ってもらいましょう。で今日の夜のコートレはどうですか？気持ちかったです。本当、はい、本当に気持ちかった？気持ちかったです。本当、俺硬くて嫌だなって思ったけど同じく硬いね。硬くて硬いそうだねまあこれで今日は終わって、明日予選に備えたいと思います。